ミルカさん15周年おめでとうございます。私たちもご紹介いただいたんですけれど、これで5周年終わって6周年目に突入ということで、本当に5年前にミルカさんが10周年やられた時もまだやり始めて半年ぐらいの時に呼んでくださって、はい、であの時もお会いした方もいらっしゃってそれからなんとかいろいろあったんですけど、なんとか頑張って続いておりまして、5年経ちました。ですね。いろいろちょうどお声かけてくださったのが去年の冬か今年になったぐらいで、コロナもありまして、私たちも市のこういう骨のところで練習してるんですけど、会場が使えなくなったりいろいろで練習できない時もあって、正直この4月来れるかどうかもちょっとわからないような感じだったんですけど、でも声かけてくださったのが本当にものすごく嬉しくて、なんか私たちの生きる希望になったっていうかそういう感じで、じゃあぜひ行こうっていうことと、あとじゃあそれなら新しい曲も練習しようということで、今やりました曲もアルマジャネーラって曲ですけど、まず1曲目の新曲です。そうしましたら次は2曲目の新曲マンカフェスタお願いします。
ます。なんかチャランゴ弦楽器がメインの曲をやりたいなと思って、選んだのは私なんですけど、結構難しいなと思って正直結構難しいけど、きっとなんかやれるだろうと思って見切り発車でスタートして、で森野さんに実はどんな曲やるのって言われた時にこれやるんですって言ったら、いやこれすごい難しいじゃないとかね、チャランゴ難しいのにって言ってみえて、でも百十郎のチャランゴの方たちは皆さん本当にもう精一杯を与えられたことに全力を尽くすタイプなのでこんな感じになりました。頑張りましたね。頑張りました。今回にも書いたんですけど、あちらの方から順番には後期高齢者さんに途中に移るっていうことでそんな感じででも頑張ってやっています。じゃあ次はチャブカリフェニアという曲をやります。Te lo llevaste todo, el poncho y la guitarra, el beso y la palabra, la danza y la pasión. Ahora que ver la verdad del que ya habrá pisado, no digas nunca que hayamos muerto. Aquí se marchita tras todo su pelo, aquí ahora pero no te yo que no sé
紹介の文にも書いたんですけど、フォルクローレとムード歌謡の境目をさまよいつつっていうことで実は結構ムード歌謡が歌謡曲がみんな好きでして、ちょっとだけフォルクローレからちょっとだけムード歌謡をちょっと混ぜつつやってるような感じです。次は「ユリ」っていう曲になります。アバティーニャスの曲なんですけれど、これもこの曲よくやられた方はちょっとあれって思われるかもしれないんですけど、コードの取り方がちょっとだけ私たち好みというか、ちょっとだけ間違いというかちょっとだけそんな感じになってますので、もしそれを好きな方がいましたら、ちょっとそんなところも気にせず。じゃあユリをお願いします。
さるっていうで子供たちの前でやったりするとなんかシーンとなるんですけどで私は実は演歌のなんかちょっと思い浮かべながら剣が吹いてますとか言ったらこちらの福ちゃんさんも私もリスニングになるって言って夜の時は弾いてます。そんな感じでやってます。そうしましたら次はシンキですね。隣のセンニーさんが歌います。センニーさん昔こちらの三島でバリバリが働いて見えた時に夜の街をいろいろ散策したりとか夜の街を行って見えたそうで夜ばっかりですよ。いや、そんなことない、ちゃんと働いてましたよ。富士山の麓でね。富士山の麓で5年前に来た時も実はこちらを抜け出して愛しのマリーを探しに行くとか言って夜の街をさまよったらしいんですけどで今からやる曲は「シンティ」っていう曲はそういう恋しくて恋しくてたまらないっていうそういう歌の曲なんですけど歌いますよろしくお願いします。Your canto es que triste canción.
なんかちょっと私もよくわからないんですけどとか言ってみました。じゃあこれで最後の曲ですけど、フルルナスになります。でフルルナスなんですけれど、とても有名な曲なんですけど、この速さがですね私はボンボをやりまして、あちらの堂安さんがチャランコやるんですけど、いつも終わった後にどっちが早くしたかっていうことを褒めるんですよ。なんかいつもお互い興奮してなんか早くなっていくっていうことで今回ちょっとどうなるか分かりませんけど。グループ百十郎さん、どうもありがとうございました。次は